ライト持ってってないですか？あ、そこにある。もっと変わったことないんですか？だいたいこういう感じですか？さっき来たんですけど、だいたいこんな感じみたいですね。ただ、まあ、微妙にこう変わってるんで、そういう感じとかね。あの、こういう映像投影っていうんですか、なかなかないんですね。東京駅とかの、でこんなの見たことあって、あ、そうですか。なかなかあのすごい。でもあの2日間で今日最終日だそうで、そうですよね。あの見てたっけ。なんかね、東京駅のね、テレビで見れてすごかったから、もっとすごいのかなと思って。あ、なかなか。こんなアーティストさんのポリシーっていうんですか？ああ、僕はアーティストです。なんかそういうのもあるっていう話も聞かずね。してるあの機械、なんか10台ぐらいあるんですけど、それあの一つのこう絵にしてるっていう、そういうのが一つの技術なんですって。バーバがやってる。多分こっちの森っていうか、なんかお寺か神社かあるんですけど、それの歴史をイメージしてこうなんかやってるっていう話はできますけど、あのこの映像はですね、ここでしか見れない。で、あの補助金がないと来年はないという。近いからね、来てみたんですけど、ここ全体にね。でもあの多分いいもの見たと思いますよ。あの準備はですね、あの2、3年の見たと思いますね。初めてなんですけど、あの私もあの映像撮影を見るんですけど、悪くないですね。どこでやってるんだろうね。なかなか全然わかんないんですけどね、どんなもんかなと思って、電車なりを着て、出して、来てよかったなと、私、あの感動してます。あの、電車台を張る場所から、神奈川県内なんですけど、そうですか。ああ、失礼しました。あの、いい話、ありがとうございます。
ったんです。どうもありがとうございます。なんかすごい。Thank you.
でいいんじゃない？この辺でいいんだよ。こっちに行ったんだけど、いなかったから。高台にずっと立ってた。行ったのか、俺に行った？うん。で、見れば見ましょう。そこだよね。竜が明るくたら、そこは見れる。下でも見れる？見れる？確認じゃないかな。あっちの方は上空だね。Ha ha ha.